皆さんこんにちは。歌舞伎 YouTuber の電脳ワフです。今日はかなで本忠臣蔵投資3月歌舞伎座に来ました。いやもう気分は大星由良之助の仁左衛門さんです。それでは楽しみですね。忠臣蔵行ってみましょう。レッツゴー。それではこれからランキングを発表します。私のランキング、一幕二席を見る方のための参考です。私のランキング3つの基準があります。1つ目、私のドーパミンが上がったかどうか、ワクワクしたかドキドキしたか、感動したか。2つ目、私がもう一度見たいかどうかです。そして3つ目、それを初めて見る方、初めて歌舞伎を見る方にお勧めをしたいかどうかという3つの基準で選んでます。なお、今月ですけども、ちょっと変則的に A プログラム、B プログラムがあります。今日初日は A プログラムです。B プログラム全然配役が違いますんで、私がった結果になるかもしれません。あと、普通は昼3幕、夜3幕あるんですけども、今回、昼3幕、そして夜は2幕です。ということで、これからランキングを発表します。皆さん、自分の目で見て確認してください。あと、A プログラム、B プログラム、どっちがいいか、ぜひ皆さんの感想コメントお待ちしてます。それでは行ってみましょう。それでは、恒例のランキングを発表します。今日は初日で A プログラムだけなんで、ぜひ B プログラムを見て皆さん自分で判断してください。第5位。第5位は5段目、6段目です。今、5段目、6段目が終わりました。色にふけたばっかりに。と顔に切腹の血を塗って、菊之助さん熱演でした。寛平菊之助さん。主君が人情に至るとき、その一大事の時にオカルと一緒に相引きをしていた。そのために、もう後ろに入れなくなった。そして、オカルと寛平、先ほどの道行きの時に、二人で逃げる。オカルの、実家に逃げてきた。で、あらすじ的には、5段目でイノシシを、寛平は撃とうとして、漁師の寛平は、間違って、誤って、小野貞九郎を撃ってしまう。で、その貞九郎は、寛平の義理の父、舅、オカルの父親から、実は貞九郎は50両を奪っていた。その50両、寛平は、貞九郎から奪って、討ち入りの資金として渡してしまう。でも、父親が運び込まれる。死んだまま運び込まれる。オカルの部屋から、お前は殺したんじゃないかと。この財布は父親のもんだろうと。なんで、オカルが身を売ってまで、祇園に身を売ってまで、作ったお金、そしてそのお金を父親が持って帰ってくるのに、父親からお金を奪ったんだと言って責められる。そして仇討ちの岩戸仙崎が来てから、50両を突っ返される。そんな50両を受け取れないと。で、腹を切る。でも腹を切った中で、岩戸仙崎が気づく。これは鉄砲の傷じゃないと。父親は殺されたんだと。そういえば、小野貞九郎が途中にいたと。いうことで、悲しい死を迎える。でも、最後は連判状にきちんと血の委任を押して、満足そうに生き絶えました。菊之助さん、すごい熱演でした。母親役の吉谷さんも熱演でした。ちょっとこっからは、私の個人的な感想です。5段目の小野貞九郎すごく期待してました。2006年に
実は、今の團十郎、その当時、海老蔵の貞九郎が忘れられません。天に手を伸ばして国軍の中で生き絶える。最近、勘九郎さんが、中村中蔵のテレビで、ドラマでやって賞を受けたりとしているんで、中村中蔵が、作り上げたという貞九郎を期待してました。今回、右近さんでしたけども、音羽屋型でやったということです。正直でちょっと地味だったかな。打たれて、血が少し色が濃いし、あと最後死ぬ時もバターンと終わりました。確かに、この段は、官兵が主役なんで、あまり貞九郎が目立たないようにということだったと思います。そういう意味じゃ、物語を大切にする音羽屋らしいと言えば音羽屋らしいです。ただもっと中蔵が作った貞九郎、弁当を食べてる人たちの、みんな目を奪うほどすごいということなんで、もう少し派手だった方がいいかもしれないです。右近さん、狂った右近さんに期待します。あと、オカルト官兵。私、投資で見てるんで、昼の最後の道行きは、これは、隼人さんと七之助さんでした。オカルト官兵、ここで人が変わってしまうと、しかも、道行きの時は、立派な、黒い着物着て、で、いきなり5段目になって、官兵がちょっと小汚い、漁師の格好で来ると、ちょっと頭の中で、と思ってしまいました。そして、オカルト官兵の別れのシーン。オカルは、今度は時蔵さんがやってました。その別れのシーン少し長いかもしれません。一文字屋も入っての別れのシーンです。ということで、最後は、菊之助さんの熱演で、ぐっと盛り上がりました。四十七士に関して、やはりこうやって壊れない。でも自分を犠牲にする。オカルと一緒に、父親も犠牲にするメンバーがいるんだという物語が作り上げられました。大星由良之助をプロジェクトリーダーとする。このプロジェクトどうなるのか、また今後も楽しみです。今日、初日なんでもっともっと5段目、6段目良くなると思います。それでは5段目、6段目、オカル官兵の悲劇の話でした。第4位。第4位は、道行き、旅路の花婿です。今、道行き、旅路の花婿が終わりました。3段目までの女と男の欲望をまとった権力を持つ者によるハラスメント、そしてそのものを切りつける。そして4段目のこの腹切りのプロジェクトリーダー、新左衛門さんが立ち上がるというこの重苦しい直球のドラマに対して、ここは本当に富士山と桜、そして黄色い菜の花が咲く美しいいい道、これをオカルト官兵が旅をするという、ふっと心が安堵する回でした。それにその隼人さん、そして七之助さんに加えて、この巳之助さんのアクセントの効いた笑いが良かったです。ただ物語の上では、これは主君が人情沙汰を起こしたときに、なんとオカルト官兵は、これは合成をしていた、合いびきをしていたということで、主君のもとに駆けつけられなかったという大失態の官兵です。それにしてはちょっと隼人さん、もう少し、責任感じた顔でもいいのかなという気も正直言ってしました。年上のオカル
でしょうか。七之助さんのこの色気、そして尽くす姿にすっかり見せられてしまったという骨抜きのカンペという気がしました。七之助さん、本当に指の先まで、綺麗な演技でした。天滅の分子モットイに比べてあまりにも美しくて驚きます。そしてそれを支える清本もいい。清本の方々の声。なんか最初はいつも清本の方々、清本社長の方々、声が揃ってないんですけど、途中から揃い始めて、で、それがすごく心に響きます。今回も一人一人の方が歌うので、そこぜひ、清本の方々の口の使い方、そして声も味わっていただけるといいんじゃないでしょうか。そして、番内を演じる、この美之助さん。美之助さんの、滑稽な顔。でも実は、身のこのシースやすごい、体の柔らかさとキレがあります。そんなところも味わってください。これから後半夜の部に入りますけども、どうなるでしょうか。本当に楽しみです。という、この重いプロジェクトの中心蔵ですけども、そこにふっとほっとする時間を作ってくれた、道行き旅路の花婿でした。3位。第3位は最初の大女。そして3段目です。今、中心蔵の3段目まで降りました。まず、10分前に来てください。10分前から、これは人形が口上を述べます。四十七士の名前と役者をの10分前から、人形が、えへんと、コミカルに読み上げます。そして、いよいよ、鎌倉の鶴岡八幡宮の場になります。大乗の場。イチョウが立派でしたね。さすが歌舞伎座。広い歌舞伎座を存分に使ってました。そして、一人一人、顔を上げる。もともと、文楽の方が先に竹も座で、8月に開幕し、その後12月に歌舞伎になったそうですけども、人形が命を吹き込まれたように一人一人顔を上げます。その中で、悪役、河野諸直、松緑さん、肉々しい顔、そして、若狭之助、キーマンである若狭之助、松屋さん、クールな顔してます。いい顔してます。そして、円谷半眼、勘九郎さん、シュッとスマートで、意外と存在感を消してるような気がしました。そっから始まるスペクタクル3段目で、電柱だと切りかかるとこまででしたけども、途中コミカルな場も含めて、とても濃厚で面白かったです。新橋演舞場で團十郎さんの裏表中心蔵を見ました。あれは結構、創作の部分、面白く変えてる、スピーディーに変えてる部分もある。その中で、最初の團十郎さんの肉々しい河野諸直を忘れられませんけども、今日のこの松緑さんの肉々しさも素晴らしかった。存在感ありました。松緑さん正直言って少し話し方に特徴があると思うんですけども、とてもこの河野諸直に似合ってました。兜改めのところで、円谷半眼の奥さんの顔用御前が出てくる。顔用御前、高太郎さんやってます。そして兜改める。その後、河野諸直が、心を寄せる。そして、恋文を渡してもそれを、顔用御前がポーイと投げる。光る河野諸直。
ベタベタと顔よ御前に迫ります。顔よ御前、口説いて、口説いて、口説き抜くと言って抱きしめます。でもそこに若狭之助、松屋さんが止めに入る。松屋さんかっこいい。いや、先月のおぼろの森のあの役から今日はもう正義の味方でした。ただ、松屋さん、河野諸直にその前、カブタラブタメんとこでも、いなされる。違う意見をいなされるんで、怒ってる。切りかかろうとする若狭之助。で、場面は変わって5分間の休みがあります。そして3打目に入ります。3打目の最初、よくアクセントになってますけども、なんと、若狭之助の家来の加古川権蔵が賄賂を持って、河野諸直に駆けつけます。若狭之助が血気流行る、切ってしまうかもしれない。そこ、賄賂を渡して、見逃してくれという、ここが、この忠臣蔵のすごいとこです。忠義というだけじゃなくて、実は、この女と金というテーマ、この人間の欲望も描かれてます。そして、賄賂をもらって、今度は、松の間で、河野諸直は若狭之助に詫びる。若狭之助、怒って刀を抜こうとするけども、思いとどまる。襖に、加古川権蔵が隠れてる。なんとすごいシチュエーションだ。で、謝るが、バカは、怒らせると怖いと言って、そこにちょうど、炭九郎さんのハンガンが登場します。円やハンガンに今度当たる。なおかつ、顔よ御前の手紙、実は百人一首に絡めて、河野諸直を振る手紙を持ってくる。それを読んで激高する河野諸直、船侍だと言ってパシパシ叩く。刀を抜いて、電柱だと言われて刀を収めるけども、さらに怒って、そして切りつけてしまいます。いや、そこの切りつけた瞬間の、三味線、そして、みんなの動き、加古川権蔵を止める。みんな入ってきて、円半眼止める。勘九郎の怒り。勘九郎今月はすごくスマートだけど、その怒りの顔、険しい。でも途中、という顔した後、最後は悲しい顔して終わりました。ということで、この投手狂言、まずは女と金、この欲望にくらむ河野諸直、そして若狭之助、若くて血気下がるが、うまく部下が止める。そして最後は、怒った円や半眼が切りつけてしまうという筋でした。まるで先日見たアメリカのトランプ大統領とウクライナのゼレンスキー大統領の会談のようでした。権力を持つ者が権力を振るって相手を侮辱する。わざと怒らせる。そして、今回は蹴られましたけども、あの会談ではいきなりシャットアウト。終わらせてしまう。そういう、宮遣い、社会、男の仕事の虚しさも描いてました。ということで、やはり、これ、脚本よくできてますね。これからどうなるかという、ワクワクする気持ち。そして、この人間の欲望を、まさに、3段目までで描いてました。ということで、次いよいよ4段目です。楽しみですね。今月
終わったのは11時から始まって昼夜通してみると、今夜の9時15分におりました。初日なんで少し長くなりましたけども、予定によると9時1分に終わる予定だそうです。ぜひ生で見ることをお勧めします。もともとこの忠臣蔵、文楽が元になってます。文楽を理解が必要です。文楽深く理解するために3月の20日、歌舞伎の解説、文楽の解説もされる高木秀樹さんの吉田簑助を忍ぶという民謡使いさんの理解の講座をしていただきます。3月20日、祝日です。春分の日、14時から世田谷の烏山区民センターで行います。その後、オフ会もします。情報交換いかがでしょうか。あと1席残ってます。ぜひ、LINE の登録もお願いします。毎週月曜日、歌舞伎関連、歌舞伎文楽落語の情報、そして無料で見られるテレビの情報とかもお届けしてます。そしてぜひいいねも忘れずによろしくお願いします。チャンネル登録、そしてぜひ今月ご覧になった方、B プログラムの情報、A プログラムの情報、ぜひ教えてください。私は初日の A プログラムしか見てません。ということでこれからも進化するでしょう。そして B プログラムも楽しみです。いや、本当にお客さんたくさん入ってました。それでは今日は3月初日、歌舞伎座からお届けしました。歌舞伎 YouTuber の電脳ワフです。それでは。